皆さんこんにちは、高校野球 .com の田中です。今回は奈良の実力校郡山に訪問しました。偏差値60後半と学業もすごいのですが、野球部は強豪の天理や智弁学園とともに奈良御三家と称され、甲子園出場は春夏合わせて12回の出場実績を誇ります。 OB には千葉ロッテで活躍されている沖野隆さんがいらっしゃるなど、県内屈指の実力を持つ郡山。この日は試験明け初日でしたが、練習の合間もテキパキ動いているのが印象的でした。そこで気になったのがトレーニングメニューです。取材当日は4種目に取り組んでいた郡山の選手たち。この練習の狙いを高校時代の荻野さんも指導していた経験のある木村コーチに解説してもらいました。股関節の柔らかさとで強くするだから、陸上のハードリングの練習、まっすぐ乾かへんかったら、あの反動がついてこへんから、一回一回もっと力を入れてやらなあかんねん。でうまくこの10キロの重さを使いながら体全体を反動も利用するという、そうそう、腰の力とバッティングにつなげてる、ね、はい、鍛えてるよりもこういうボールを使ったもうバランス、でそれがそういう要はあの大きな腹筋の下に心腹筋、そういうちっちゃい筋肉を鍛えてくれてる。プロ志望届を提出した3年生土井翔太選手もこのトレーニングの効果を実感していました。走り方が良くなっていくと自然に体の使い方も良くなって、そのバッティングやその技術が上がっていくっていうのを、まあ、その教えてもらった当時はあまりよく分かってなかったんですけど、今になってすごいそれが大きかったなっていうのは。秋は2回戦で智弁学園に3対5で敗れましたが、練習を見ていても選手たちの能力の高さを感じました。では春先に向けて指揮官の生島監督はどこを課題に感じているのか。パワーをつけて、やっぱりパワースピードはもう智弁天理さんとは全然違うので、そこさえしっかりとこの秋冬をつけたら、まあまあ効率の中ではバッティングに関しては勝負できるチームになるんちゃうかなと、そう思いますね。主将の山口選手も現在のチームについてこのように語ります。まあ、智弁学園とやらせてもらって、どうしてもチャンスでの一本というか勝負強いバッティングというのができてなくて、まあ、自分たちの課題であるそういうチャンスでの一本エラーっていうところが出てしまって、そこがどうしても相手が隙を突くような攻撃になってしまって、それがどうしても負けにつながってしまったと思います。21年ぶりの甲子園へ、山口師匠に最後に意気込みを語っていただきました。とにかく打ち勝つというところをタイトルに、全員が一人一人が意識してこの冬振り込んでやっていかないと、どうしても強い私立には勝てないと思うので、僕たちがそこに追い越していかないといけないので、そこをしっかり意識してこの冬春やっていきたいと思います。郡山高校の皆さん、今回はありがとうございました。春以降の躍進を期待しております。
高校野球 .com では新チームを取材した記事を随時公開中です。概要欄に URL を貼っているのでぜひご覧ください。チャンネル登録もよろしくお願いします。